ました今日はいい天気涼しい他人の命より我が家の犬他人の命より我が家の犬えらいやばいことが起きてしまってる2024年明けてるのか明けてないのかおめでたいのかこれはよくわかんねえだろいつも言ってるだろそれよりもみんなどうせお前自身のことじゃねえ大して気にするな県を一個またげばもう別の国そんなどうでもいいそれより自分のこと目の前にあること大事に明日はお前かもしれないだから他人の命より我が家の犬他人の命より我が家の犬気にすんなどうせ他人だそいつら生きててもお前のことを助けてくれることはねえさ俺それよりお前の人生をどんどんお前の夢をどんどん叶えていくんだ関係ねえよ今この世の中でも土砂崩れで死んでる人もいるし熊に襲われて死んでいる人や山で遭難している人もいる気にするなそんなことよりも自分の近くのこと大事にしろよ他人の命より我が家の犬他人の命より我が家の犬餌食べたか今日も健康か痛いところはねえなうんこの調子だおぴっこしてるかいそして今日も我が家の犬はかわいい